今日は神奈川県の登戸駅にやってきたのだ。小田急線と JR 南武線が乗り入れる川崎市多摩区の玄関口なのだ。この駅、ホームに降りた瞬間から様子が違うんです。駅名標も階段の壁も全部ドラえもん。登戸駅は藤子 F 不二雄ミュージアムへの直行バスが出てるのだ。それで駅丸ごとドラえもんになってるみたいなのだ。改札の手前にはどこでもドアまでありますね。画面になってるみたいだから触ってみたけど何にも起きなかったのだ。子供がペタペタ触ってた時はちゃんと映像が流れてたんだけど、大人には開けられないドアかもしれないのだ。どうやらドアノブのところを触るのが正解だったみたいです。そんな登戸だけど駅から少し歩けばもう多摩川なのだ。今日は登戸駅周辺を散策した後はそのまま川を渡って隣の泉多摩川駅まで歩いてみるのだ。到着したのはお昼の12時過ぎです。それでは散策スタートです。すぐ近くに JR 登戸駅があるみたいだから行ってみるのだ。小田急からは連絡通路でつながってるのだ。歩いて1分もかからないくらい目と鼻の先ですね。その通路の途中に小さな像が置かれているのを見つけました。ドラえもんのブロンズ像なのだ。手のひらに乗りそうなくらい小さくって可愛いですね。ドラえもん像を立ち止まって眺めていく人が何人もいました。駅前は大規模な工事もやってるのだ。調べてみたら38階建てのタワーマンションが建つみたいですね。完成は2029年度を予定。低層階にはお店が入り、駅とはデッキで直接つながるので新しい商業エリアになりそうです。 JR 登戸駅、こっちはドラえもんの気配はほとんどないのだ。ごく普通の緑の看板の JR の駅なのだ。 JR の改札の脇には駅直結のビーンズ登戸が入っています。今年の3月にできたばかりのお店なのだ。中にはカフェにスーパー、それに行政サービスもあるみたいですね。次に向かうのは駅から歩いて3分ほどのところにある公園なのだ。連絡通路からドラえもんが描かれている階段を降りていきましょう。ドラえもんがそこら中にいるから子供はとても喜ぶ場所だと思うのだ。階段を降りたところには木のベンチに石畳、整理された空間になってますね。解説版があるので読んでみましょう。自然環境の機能を生かした駅前広場を作りました。雨水をためるレインガーデンって書いてあるのだ。降った雨をそのまま下水に流さずに地面に染み込ませるように作られた植え込みなんだそうです。下水への負担を軽くする役割があるみたいなのだ。この広場、今年の7月にできたばかりなんですよ。ベンチも石を金網で囲った土台に木の板を乗せた作りになってます。藤子 F 不二雄ミュージアム直行バス乗り場の案内が出てるのだ。あそこのバス停がそうみたいだね。私たちは今回は向かいませんが、これからミュージアムって人はちょっと羨ましいのだ。この時は気づかずに通り過ぎてしまいましたが、ドラミちゃん像もバス停前にありました。再開発で撤去されたってのは調べてたんだけど、再設置されてたのは気づかなかったのだ。ミュージアムに行く人は忘れずにドラミちゃん像も見てってくださいね。駅前の通りは広々としてるけど大きな商業施設は見当たらないのだ。 JR と小田急が乗り入れる駅ですけど、交通の要所としての性格が強いベッドタウンという位置づけみたいですね。そう考えると建設中のタワマンにできる商業エリア、周辺住民にとって結構期待されてるのかもしれないのだ。お買い物できるところが増えるのは単純に嬉しいもんね。大通りから路地へ入っていきます。この先に目的の公園があります。マンションと自転車が並ぶ普通の住宅地って感じなのだ。夏休みだけど人も車も子供も少なくって静かな街だよね。今日も暑いからかな。登戸3号街区公園に到着なのだ。公園の名前が書いてある看板、これ土管の形なのだ。言われてみれば輪切りにした土管だね。そして公園の真ん中に土管が積んであるのだ。土管を模した遊具ですね。この公園、ドラえもんに出てくる空き地に似てるって話題になってるんです。まさにあの空き地なのだ。のび太たちが集まってジャイアンがリサイタルを開くやつなのだ。区画整理に合わせて作り直された公園で遊具も新しくなったそうです。ブランコに滑り台に白い山みたいなのもありますね。バス乗り場からも近いから
ミュージアム前にちょっと寄って気分高めるのもいいと思うのだ。子供たちが遊ぶ公園なので、大人な私たちは眺めるだけにして、次は多摩川の方へ向かいましょう。多摩川までは住宅街の中を進んでいくのだ。徒歩で10分少々です。のんびり歩いていきましょう。小さな橋がかかってるのだ。ちょっと下を覗いてみるのだ。おお、結構大きい水路が流れてるのだ。これは二課両用水といって、江戸時代の初めに掘られた用水路なんです。用水路っていうと田んぼに水を引くやつなのだ。こんな街中に残ってるのだ。今は水辺の遊歩道として整備されてるんですよ。せっかくなので川沿いの道を歩いていきましょう。木のフェンスに沿って細い道が続いてるのだ。日陰になってて、さっきまでの暑さがだいぶマシなのだ。あ、水辺に降りられる階段があるね。降りてみるのだ。水がすごく綺麗なのだ。そこの石まで見えるのだ。浅いし流れも穏やかだね。水遊びできそうな場所です。こうして下に降りると別世界な感じはするのだ。この用水沿い、実は桜並木になってるんですよ。今は葉っぱばっかりだから言われないと気づかないのだ。取水口のあたりから2キロくらいの間に400本近く植わっているそうです。一番の見どころは、私たちが進んでいる方向とは反対で宿河原駅の方まで行った先みたいですね。道路を挟んだ先、その先にあるのが多摩川。あともう少しなのだ。途中にあるのが二課両せせらぎ館です。宿河原関管理所の一角にある無料の情報発信拠点です。夏休みだからか子供たちが多かったのだ。水槽や歴史を記した案内板が並んでましたね。そしてついに多摩川に到着なのだ。あっちにはでっかい建物が水の中に立ってるのだ。あちらが二課両宿河原関です。川をせき止めてさっきの用水に水を送っている場所なんです。思ってたよりずっと大きいのだ。めちゃくちゃかっこいいのだ。橋の入り口には門があって鍵がかかってますね。残念ながら近くに行くのはできないんですね。こっち側から眺めるだけでも十分すごいのだ。水がきれいなのもあって涼しさと雄大さも感じるのだ。さっきの水路の細さからは想像できない場所だよね。ここから水を分けてもらってるんだね。宿河原関を眺めてたらすぐ隣に神社があるのに気づいたのだ。土手の内側、川のすぐそばですね。せっかくなので寄っていきましょう。小さな神社でかなり年季が入ってる雰囲気なのだ。船島稲荷社というそうです。お社の隣には赤い鳥居もあってこじんまりとしてますけど整ってますね。あれは何なのだ。金網の箱の中に何か入ってるのだ。狐の像だね。赤い布は前掛けだったみたいです。わざわざ金網で囲ってあるのだ。かなり傷んでるみたいだからこれ以上壊れないように守ってるのかもしれないのだ。石碑が立っていたので読んでみましょう。船島稲荷社のゆかりって書いてあるのだ。この一帯を切り開いた人たちが堤防の近くに氏神様としてお稲荷さんを祀ったのが始まりだそうです。治水と農業の守り神とされてきたんですね。水を治める神様なのだ。すぐそこが多摩川だからそれはもう切実だったはずなのだ。実際昭和12年の水害では樹齢数百年のご神木が流されて社殿も水に浸かったと書かれています。神社そのものが流されかけてたのだ。それでも氏子の人たちの信仰は途切れなくて、後にお社を建て直したその記念に建てられた碑なんだそうです。川のそばで暮らすってこういうことなのだ。さっきの関もこの神社も結局は全部川と付き合うための場所なのだ。さてそろそろお昼にしましょうか。そういえばお腹ペコペコなのだ。神社を出て土手沿いを歩いていきましょう。お昼にしようと思っていたお店がこの先にあるんです。多摩川沿いに面したカフェですね。カレーの上りを発見なのだ。きっとあそこなのだ。リビングカフェシャンティといってカレーが看板メニューのお店です。めっちゃ気になるメニューを見つけてしまったのだ。ダル梅干しカレーなのだ。ダルは豆のカレーですけどそこに梅干し。気になりすぎるからこれにするのだ。ランチセットでドリンクとサラダがついて1130円です。黄色いカレーにサラダと赤い細切りの何かと
黄色いペーストが添えられてるのだ。サラダとこの赤い何かと一緒に。これ結構辛いです。人参っぽい見た目だけど人参の味はしないのだ。インドカレー屋さんで出てくるような味付けなのだ。これはアチャールですね。インドやネパールの漬物です。隣の黄色いペーストの方はひよこ豆をすりつぶしたフムス。どれも普段食べないような味なので美味しいです。そしていよいよ本命のカレーなのだ。うまいのだ。豆の味がしっかりしてて想像よりずっと美味しいのだ。肝心の梅干しはちょっとする。言われて探すとほんのりわかるくらいなのだ。カレーの邪魔は全然しないけどあると嬉しい感じなのだ。酸味がアクセントになってるんだね。豆のまろやかさと合いますね。歩き回った後だから余計に美味しく感じるのだ。とっても美味しかったです。お店を出たら空がどんよりしてます。さっきまであんなに晴れてたのに雲行きが怪しいのだ。雨が降らないといいんだけど。さてと、ここからは多摩川を渡り泉多摩川駅を目指します。このまままっすぐ行けば多摩水道橋があって川を渡れるのだ。ちょうど電車が通っていったね。あれは小田急線ですね。絵になる光景なのだ。線路の下の河川敷、広場みたいに整備されてます。スケボーをやってる人がいたのだ。こちらにはキッチンカーが止まってますね。どうやらバーベキュースペースだそうです。遊具もあるし子連れでも楽しめそうな場所なのだ。さていよいよ橋を渡るのだ。多摩水道橋、鉄の塊って感じの橋でいかにも頑丈そうです。下を見ると多摩川がゆったり流れてるのだ。橋の上から見る景色もなかなかいいのだ。空が曇ってるのが残念だけど晴れてればもっといい景色だったろうね。何か看板があるのだ。東京都と神奈川県。ここが境目だったのだ。一歩またぐだけで神奈川県から東京都なのだ。多摩川が県境になってるんですね。ちなみにこの道の呼び名もここで変わるそうです。同じ道なのに名前が変わるのだ。神奈川県側では津久井道、東京都側では世田谷通りと呼ばれてます。面白いのだ。橋の真ん中で道の名前まで切り替わってるのだ。それとこの橋には水道管が通ってるんですよ。名前が水道橋なのはそのためなんです。川崎市の中にある東京都の浄水場から都心へ送ってるそうなのだ。橋も渡ったし、ここはもう東京です。泉多摩川駅はこの先すぐですね。駅が見えてきたのだ。薄緑色で三角屋根の駅舎なのだ。丸い窓もあって可愛らしいデザインだよね。登戸駅とはまるで雰囲気が違います。この駅のすぐそばに商店街があるみたいだからまずはそこに行ってみるのだ。駅を通り抜けてすぐ商店街のアーチがあるのだ。リバーサイドモール泉多摩川と書かれてますね。アーチの上の鳥はカワセミかな。川がすぐそこだからそれっぽいのだ。細い道の両側に普段使いのお店が並んでます。ところでさっきから雨が強くなってきてるのだ。小雨にしては強めだね。天気アプリの雨雲レーダーによると16時頃まで降るみたいなのだ。まだ2時間以上あるね。かなり微妙な天気なんだけどそこのドラッグストアで傘を買っておくのだ。雨は降ってほしくないもののせっかく買ったしちょっと降ってほしいかも。でも傘を買う前より雨が弱まってる気がするのだ。ちょっと先走っちゃったかも。まあ降るって言ってたしきっとこれから必要になるのだ。ではこのまま商店街を抜けて再び多摩川へと向かいます。東京側の多摩川を歩くのだ。雨が強くなってきました。これぐらい降ってくれるなら買ってよかったと思えるのだ。撮影に傘は邪魔だけど無駄にならなくてよかったです。なぜまた多摩川に来たかと言いますと、この辺りに多摩川決壊の日というものがあるんです。決壊、堤防が壊れたってことなのだ。1974年の台風でこの辺りの堤防が壊れたそうです。19個の家が流されたんだとか。19個なのだ。それを伝えるために建てられた石碑なのだ。きっかけになったのがさっき見た宿河原石なんですよ。
あの場所かっこいいなって眺めてただけなのだ。当時のものはコンクリートで固められていて、増水した水がそこにぶつかって流れがそれてこちら岸を削ったそうです。さっき見たのはその後に作り直されたものなんですって。まさかここで話が戻ってくるとは思わなかったのだ。それにしても石碑らしいものが見当たらないのだ。おかしいな、この辺りのはずなんですけど。もう少し先かな。それらしいものは何もないのだ。通り過ぎちゃったかも。雨も降ってるし諦めようかな。あそこ一段上がったところに何かあるのだ。本当だ、川沿いじゃなくて堤防の上の広場にあったんだね。諦めた直後に見つかるとか危なかったのだ。三角形の金属でできたモニュメントなのだ。裏に回ると当時の写真が入ってますね。堤防がえぐれて家が並んでた場所がなくなってるのだ。今こうして見てる多摩川からは想像もつかないのだ。石碑からここまで15分以上歩いてきました。かなりの距離だったのだ。しかも途中で雨がすっかり止んでこの青空なのだ。16時まで降るって話だったのに、買ったばかりの傘がただの荷物になったのだ。まあ降らないに越したことはないから、そう思うことにするのだ。それにしても暑いのだ。そんな中たどり着いたのが多摩川五本松です。大きな松がずらっと並んでるのだ。狛江を代表する景色として新東京百景にも選ばれている場所なんですよ。松の枝の間から多摩川が見えるのだ。向こう岸のマンションまでよく見えるのだ。暑くて大変でしたけど景色がずっと良かったのは救いでしたね。五本松のすぐ隣に公園があるみたいです。池や噴水もあるみたいだからちょっと寄っていくのだ。狛江市立西河原公園といって、こちらは市の公園ですね。池は石が組んであって庭園みたいな雰囲気を感じるのだ。それに奥に噴水を見つけました。住宅街の中の公園にしてはかなり贅沢な作りなのだ。木陰が多いのもありがたいね。自販機を見つけたのでサイダーを買ったのだ。生き返るのだ。なんだかやけに炭酸が美味しく感じます。さてこの先に神社があるらしいのだ。行ってみるのだ。再び住宅地を進む中、道路沿いに大きな鳥居が見えてきたのだ。あちらが泉神社ですね。狛江の総鎮守だそうです。参道が奥まで続いてるのだ。セミの声しか聞こえない静かな空間です。その先にもう一つ石でできた鳥居がありますね。さっきのよりずっと古そうなのだ。表面がザラザラで色も抜けてるのだ。これ関東三大鳥居の一つに数えられているそうです。三大なのだ。ちなみに残りの2つは何なのだ。鶴岡八幡宮の一の鳥居と日光東照宮の石鳥居だそうです。両方ともとんでもない有名どころなのだ。そこに並んでるのがこの住宅街の神社なのだ。武蔵野国では一番古い石の鳥居で、狛江市の指定重宝でもあるんですよ。建てられたのは1651年、江戸時代の前期です。370年以上ここに立ってるのだ。この神社の創建は889年、1550年に多摩川の洪水で元の場所が流されて、その2年後に今の場所へ移ってきたそうです。ここでも多摩川なのだ。長い参道を抜けると本殿です。境内には小さなお社もいくつかあるのだ。それぞれに鳥居が立ってるのだ。きちんと手入れされてますね。静かで居心地のいい神社でした。神社を出て泉多摩川駅まで戻ってきました。暑い中歩きっぱなしでもうクタクタなのだ。駅の目の前に喫茶店があったので休んでいきましょう。ミントンっていうお店なのだ。木を基調にした明るくて綺麗な店内なのだ。他にお客さんはいなくて私たちだけみたいですね。最初はアイスコーヒーにしようと思ってたんだけど、夏季限定の文字が目に入ってしまったのだ。いちごのクリームソーダ、なんだか珍しいものがあるね。人の目もないし思わず頼んでしまったのだ。真っ赤なソーダにいちごのアイスとさくらんぼ、見た目からして涼しげだしとっても美味しそう。アイスの甘さと炭酸がめちゃくちゃ合うのだ。
ソーダも甘すぎなくてスルスル飲めちゃいますね。ごちそうさまでした。静かで綺麗な店内でめっちゃ回復したのだ。今回はこのまま泉多摩川駅から帰ろうと思います。結局傘を使ったのは一度きりだったのだ。あとはずっと持ち歩いてただけなのだ。でもあの時買ってなかったら困ってたもんね。まあそういうことにしておくのだ。というわけで今回の動画はここまで。最後までご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録と高評価よろしくお願いしますね。動画作りの励みになるのだ。